福屋の花澤です。でこちらは、これから施術に取り入れていくことにいたしましたユニコヒザポカホットゲルです。温熱成分の香料が入っていまして、こちらが塗るとじわじわと暖かく感じられるように血行促進がされて、冷えからくる痛みとかこわばりが緩和されます。それでは実際に塗っていきますね。これを塗っていきますね。ちょっと伸びが悪かったのでもう一度。皮膚の状態とか感じ方には個人差がありますので、温熱時間は一般的には 2,3 時間となっています。塗った後このように、1,2 分なじませるようにマッサージを行うとさらに効果的ですね。押し加減いかがですか？気持ちいいです。ちょうどいいと思います。はい。あったかさ今感じますか？はい。ポカポカしました。ポカポカしてきました。はい。こう、ホットゲルのですね、オプションは無料になります。家の気になる方や場所に、適宜塗っていきますね。
くないですか？はい、大丈夫です。はい。ここ痛かったですか？はい、すごい硬いですね。はい、もうそこって感じですね。でも大丈夫ですけど、まあきついって感じもしますかね。こっちは大丈夫。こっちですね。こっち側の方が痛いですか、はい、ここまでは痛くない感じですかね。あ、はいはい、あ、でも下でも痛く、はい、痛い、辛いっていう感じにはならないですかね。あ、はい、そこまでひどくないです、はい、じゃあ、 ここまで倒しますんで、はい、私がちょっと抵抗を加えますけれども、はい、こっちに上げるようにしてください。あ、わかりました。はい、はい、お願いします。こういうことですか？そうです。ぐーっと上げていってください。まっすぐ両足ピタッとくつくぐらいになるまで、はい、楽にします、うん、はい、これあと2回行いますね。はい、お願いします。ぐーっと、そうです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 。はい、もうちょっと、はい、楽にします。はい、あと1回ですね。はい、お願いします。ぐー、もうちょっと、はい、です。で、その倒すのとどうでしょうか？あ、全然変わりましたね。はい、両方とも割と同じように割と楽にできる感じになりましたかね。はい、はい、今のは相対法というやり方ですね。体を動かしにくい方に持っていって、で、痛いところまではいかないんですけれども、痛くなる手前のところから、自分の動かしやすい方向に、ね、抵抗をかけながら動かしていくと可動範囲が広がる、痛かった動きができるように、無理なくできるようになるという、ものですね。押されて辛さはないですかね？あんまないですけど、はい、震源地な感じです、ね、あ、なるほど、なるほど。この辺もちょっと嫌な痛さがありますかね。そうですね、はい、怖い感じがします、ね、怖い感じがする。でもまあ、はい、とりあえずは痛くはないです、ね、はい、気持ちです。
左と右だったらもう全然違いますね、うん、左がもう痛いですね、左がすっごいですね、うん、今度ですね、右を上にして横向きを狙う。右を上に。横向きでの施術をやっていきますね。ですね、ちょっとこっちの足をもう少し前にして、こっちの足少し伸ばす。で、
痛いですか？すごい気持ちいいとこに来てる。あ、はい、もう肩甲骨やっぱ硬くなってますね。うん、引っ張ってもらっていいです。あ、なんか剥がれにくいです。ないですかね。はい、大丈夫です。大丈夫ですね。はい。はい、
痛いですかね。はい。でも気持ちいいです。やっぱなんか左側の方が緊張強いですね。もう一回ちょっとここ塗っておきましょうか。はい。冷えてますね。
きつく感じます？あ、感じますね、きつくは。でも、まだ大丈夫な感じ。どうですか？硬いし、冷えてるしで。いいことない。辛そうですよね。そうですね。はい、うん。痛かったところですよね。そうですね、痛いですかね。痛いです。痛い。